バリ取り加工機です。今ハイヤーベースの加工をしています。ローラーに製品を乗せると中のブラシでバリを取ります。これは NC ブレーキという曲げをする機械です。先ほどバリ取りした製品をこの型を使って曲げ加工を行います。上の刃と下の刃を噛み合わせて平らな製品を曲げます。